今回は C のブリンブリンなネックレスをね、検証していきたいなと思います。届いたのがね、こちらになりますね。いや、ダサいんだよ。ゴミなんだけど、まあ今回は許そっか。値段見てください。こんな感じです。はい。359円なんですよ。高いもの買えない子が一旦これで代用するのは1000円超えてるわけじゃないし、まあ許そう。ただ、音は聞いてほしい。音楽隊のスタメン。パチの音楽隊のスタメンです、これは。ラッパーさんとかもさ、こういうののもっといいやつをつけてるわけじゃない？で、今のキッズの子たちがこういうのをつけて切ったりするのはやめた方がいいなと思うんだけど、ラッパーさんとかに憧れてアクセサリー欲しいなって人が、一旦これで雰囲気だけ代用するのは、まあ、許そうっていう感じですかね。359円に見えるかって言われると微妙かな。まあなんか1200円ぐらいっていうような感じ。イオンとかで売ってるさ、ウォレットチェーンあるじゃん。小学生とかがつけてるようなあんな感じ。前に紹介したブルーダイヤのね、時計3350円。あれと一緒にちょっとつけてみたいんで、ちょっと待ってください。いやー、やばいね。いかついね。カメラに向かって歩いてみるので、消えてるラッパーっぽいかどうかだけね、コメントで教えてほしいです。